VM チームのマリナです。VM チームではお店でお客様に最高のカスタマーエクスペリエンスが提供できるように、ディスプレイだったりより良い環境を作れるようにサポートを行っています。ラッシュの商品ってカテゴリーイメージっていう、何をもとに商品が作られたかっていうストーリーがあるので、それをしっかりディスプレイを通して体現できているかっていうのを意識してます。分かりやすいカテゴリーだと、バブルバーって焼き菓子をイメージして作られた商品なので、ディスプレイも実際にお菓子屋さんとかパン屋さんでパンやクッキーが置かれている状態をイメージしていて、そこからお客様が自由に手に取って購入できるっていうところも体現されています。ただ魅力的だけじゃなくって、自分が欲しい商品とか思いもよらなかった商品に出会えるような配置だったり、いろんな要素が入ってくるかなと思います。どのお店に行ってもラッシュらしさとか心地いいなっていう環境をお客様が感じていただけることができるようになったら、そこがゴールかなと思っています。普段一緒に仕事をするチームはショップのデザインとかお店の立て付けのサポートをしているチームと、あとはカスタマーサービスチームっていう商品の在庫のこととかをサポートしているチームと関わることが多いです。ショップの中で関わる方だと、ビジュアルチャンピオンっていう役割を持っているスタッフの方が各ショップにいるんですが、その方たちがお店のディスプレイに責任を持って働かれているので、サポートをしたり困ったことを解決したりっていうサポートをしています。 VM ガイドっていうのが一応はあるんですが、やっぱりその方の考え方とかお客様にとって魅力的に見えるかっていうところが軸になるので、この見え方だとお客様にとって見えやすいと思いますか、フィードバックくださいっていうお問い合わせだったりが多くなります。ラッシュって600種類以上の商品が常にお店にはあるんですけど、種類も多いのでそれだけでも並べるの大変なんですけど、それがどう並んでたらお客様がお買い物しやすいかとか、そこに戦略とかラッシュが届けたいメッセージが加わった棚割りを作るっていうことがすごいことなんじゃないかなと思ってます。オープンの時だと壁に書かれる大きい文字を書くっていうことも発生するので、そこがしっかりラッシュ文字に見える文字が書かれていることで、ラッシュのお店だなってお客様が感じていただけることにつながるので、そこもすごく大事なお仕事かなと思います。ラッシュ文字として壁に書く文字のデビューが自由が丘になります。もう書いてる時は手が震えてたんですけどでも震えてたら書けないので頑張って書いて、実際に自分が書いたものが壁にかかったのを見た時はもうすっごい感動しました。このプロジェクトを経てやっぱり感じたのは、オープンした時のみんなのハーっていう感動した表情がすごく印象的に残っていて、それを見て嬉しいなって感じるスタッフの方とか、あとは VM って楽しいなって感じてくれるスタッフの方をどんどん増やしていきたいなっていう思いがありまして、言葉にするの難しいんですけど、なんかラッシュって色味とか商品の形とかでワクワクさせたいみたいなメッセージがすごく強いと思うんですけど、それを一番感じすることができるのって VM かなって思っています。ラッシュにとってお店とは、そこに行くだけでお客様とかそこに行った人誰もが、なんか今日ちょっといい一日になったかもって思える場所かなと思います。